投手として新たな道を歩み始めた根尾選手。プロ入り前にはショート一本で勝負すると覚悟を決めて入団しました。しかし、外野にコンバートされたり、強打選手が不調となればショートで調整を指示されたり、最終的には投手一本で勝負することになりました。なぜ中日はドラ1で獲得した根尾選手をたらい回しにせざるを得なかったのか、じっくりファームで鍛えて1軍に上げることはできなかったのか、今回はその辺を中心に解説していきます。根尾選手の器用さが裏目に出た。どのポジションでも器用にこなしてしまう根尾選手ですが、器用すぎるゆえにポジションが定まらなく打撃にも影響が出てしまいました。入団当初から本人の希望もあってショート1本でスタートしましたが、打撃不振が続き、なかなか1軍でプレーできない状況が続きます。2021年には72試合に出場しますが、ほとんどが外野での起用でした。おそらく球団として打撃に専念させるためと、並外れた強肩が武器と考え、外野へ転向させたんだと思います。しかし野手としての通算成績は打率1割7分2厘、本塁打1と期待通りとは程遠い結果となってしまいました。これほどまでに4球団競合したドラ1をたらい回しされた選手を見たことはあるでしょうか。これだけたらい回しされたら、さすがの根尾選手も実力を発揮するには難しいはずです。そんな根尾選手は複数のポジションを守れることは試合に出れる手段と考えているようです。たらい回しされても嫌な顔一つ見せず真剣に取り組む根尾選手。試合に勝つためには試合に出るといった基本的な考えを持ち、ひたむきな姿にファンは応援したくなるのかもしれません。球団は根尾選手の育て方がわからない。中日は根尾選手の育て方に問題があったのか、というとそれだけではないと思います。逆に根尾選手をどのように使えばいいのか頭を悩ませていたのでしょう。なぜなら甲子園のスーパースターをファンも早く見たいからです。これには中学生から根尾選手のことをよく知る大阪桐蔭の西谷監督も、根尾昭という名前は甲子園で活躍したスーパースターとして知られていて誰も待ってはくれないと言われるほどです。根尾選手がこれだけ注目されない根尾昭だとしたら、遊撃手一本で育成しているかもしれません。中日にすれば久々のスターが入団したことで根尾選手の起用法を模索し続けたんだと思います。根尾選手が試合に出ることでファンが喜ぶことを球団は知っています。しかし根尾選手を将来中日の遊撃手と考えているならば、心を鬼にしてまでもファームで鍛え上げるべきだったと思います。根尾選手は遊撃手として使えない。強打選手と遊撃手のポジション争いに負けた根尾選手ですが、遊撃手として見切りをつけるのが早いのではないでしょうか。ただ現状で根尾選手がレギュラーを取るには難しいのは確かです。大阪桐蔭では投手と遊撃手の二刀流として活躍していましたので、遊撃手の練習をメインでやっていなかったことが大きな原因です。しかし大阪桐蔭で背番号6をつけられるぐらいの選手ですから、遊撃手がダメというレッテルを貼るのは時期尚早な気がします。同年代で広島の小園選手と比較されがちですが、小園選手はずっと遊撃手専門として練習をしてきました。では何が足りないんでしょうか。それは圧倒的にゴロを取る量が少ないだけなのです。バウンドを合わせて取るのが苦手なように見えますが、これは時間をかけて量をこなしていけば上達していきます。それだけ高卒の遊撃手をすぐ使うのは難しいとされています。中日は以前にも3球団重複の末に堂上直道選手を獲得しましたが、レギュラーを獲得できずにいます。また高橋周平選手もその一人です。プロ入り後にショートからセカンド、サードへコンバートされています。近年の中日は遊撃手の育成に迷走しているかもしれません。他球団で先ほど名前を挙げた根尾選手と同じ18年ドラフトで広島に入団した小園海斗選手は昨年から出場機会を増やしています。昨年は113試合に出場し打率2割9分8厘を残し、今年は81試合に出場し打率2割4分7厘を残し1軍で出続けています。小園選手も入団当時は田中選手という名遊撃手がいたことで出場機会がありませんでした。田中選手からレギュラーを取ろうとファームで鍛えて、田中選手が調子を落として出場機会を得たと同時に一気にレギュラーを取りました。
結果、2年連続規定打席に到達しています。ロッテの佐々木投手もファームでじっくり育てたように、根尾選手もプロで通用する体作りから初めて遊撃の守備に専念していれば、強打選手のレギュラー争いでも違った結果になっていたかもしれません。野手から投手へのコンバートで時代を切り開く、今年から本格的に投手としてプロの道を歩み始めた根尾選手ですが、プロに入って野手から投手になった前例はほとんどなく、現役ではオリックスの長役投手、オリックス OB の萩原淳氏、加瀬俊弘氏といったほんの一握りの選手しかいません。そんな根尾選手に、オリックス OB の萩原淳氏、加瀬俊弘氏がエールを送っています。両氏ともに根尾選手の潜在能力の高さを認め、萩原氏はもっと経験すればいろんなことを吸収できるとし、加瀬氏も彼はやると思う、静かに見守ってあげてと話しています。投手に転向した根尾選手は敗戦処理で登板することが多いですが、きっちり抑えていますよね。先日巨人の岡本選手を三振に取った時は圧巻でした。立浪監督は将来中日の先発投手として考えているようで、どんどん使っていくと言っています。当分は中継ぎで登板すると思いますが、実績を作るためにも一歩一歩階段を上ってほしいです。このように根尾選手はやってくれるんじゃないかと思わせてくれる選手です。大谷選手は二刀流として新境地を開拓していることと同じように、野手から投手への道しるべを切り開いていってほしいですね。投手根尾に賛否の声があるが、野手がダメだから投手になるってそんな簡単なものじゃない。いくら甲子園の優勝投手とはいえ、プロをなめてもらっては困るなど批判があってもおかしくはありませんし、その通りだと思います。しかしプロで本格的な投手の練習もしていないにもかかわらず、マウンドに上がっていきなり150キロ以上を出せるのは波の投手ではないことを物語っています。あるベースボールアナリストが根尾投手について、 NPB の一軍平均でストレートのスピン量は2240から2250回転、根尾選手の平均は2400台半ば、最高値だと2500回転を超えていたと言っています。投手の投げる球か野手が投げる球かという次元の話ではなくなっているんですね。メジャー最高峰でプレーするダルビッシュ投手も、根尾選手のピッチングを見て、素晴らしい、スライダーのキレも一級品と大絶賛しています。野手から投手へ未だ誰も成功していない境地を切り開こうとしている根尾選手ですが、先発投手としてスライダー以外の変化球の習得をはじめ、問題が山積みしています。しかし野手であろうが投手であろうが、グランドにいてくれるだけでファンが応援してくれる選手は稀で、そこは根尾選手の計り知れないポテンシャルに期待したいところですね。